てやんでーす。トピキチでーす。よろしくお願いしまーす。今回の企画は、男子のデート中の神行動でーす。まあデート中じゃなくても、まあ別に会った時の神行動ですね。それを紹介していこうと思います。今回集めたことは、全員が全員男子でしないので、うわ、こういうことをやってくれると、もう神すぎて沼っていくぞみたいな感じを紹介できたらいいと思います。私なんかありますかね？あ、神やなって思う行動は、マイナスなことが起こった時に、プラス発言ができる人は神やなって思います。だから例えば、なんかもしじゃあうちが、もし、注文遅くないみたいな、なんか、通ってるんかなって言った時に、そこでなんか、うわ、確かに遅いな、みたいな。なんか、注文通ってんのかみたいな。さっきの人もあんまりなんか新しい人っぽかったからな、みたいな。そういうなんか被せるんじゃなくて、今やったら年始やし、忙しいからな、みたいな。ちょっと待ってみるか、ぐらいな。なんか、プラスの発言に持っていってくれる人は、すごい余裕を感じるし、なんか、全員が全員できひんから、なんか、性格いいなって思うし、神やなって思います。内面的になんか、すごい成長してる人と一緒にいたいって私は思うので、そういう男性に惹かれるし、神やと思います。はい。めっちゃいいって思った、これ。疲れてるのさせてくれて、カフェ入ってくれる。めっちゃ良くない？なんか夜ってさ、集合してすぐにご飯屋さん行くやん。で、まあ行ってもすぐ2軒目行ったりするから、なんか疲れへんねんけど、昼遊ぶ時って結構疲れねんな。特に、昼遊んでからの夜も遊ぶみたいな時にもうクソ疲れてる。うち特になんか疲れるんかな？なんかわからんけど、帰宅部やったから余計なんかな？体力的に疲れるくない？なんかそれこそ、初めての人とか、まあ何回も会ってるかもしれんけど、異性と喋るのめっちゃ体力使うねんな、うちは。やから、そういう面でも疲れるし、なんかその、ずっと歩いてるとか、なんか、まあ水族館行くやったら立ちっぱなしとか、なんか古着巡るとかでもさ、なんか歩くやん。もう疲れへん、あれ。なんか一人で将棋回りたいね、うちは。そういうのもうパーって回りたいけど、なんか、まあデートしたいやん。なんかそういうとこ行きたいやんって思うから、行くけどめっちゃ疲れます、正直。だから、まあ古着屋さんでも2軒ぐらい見たりしたら、てか、疲れたらカフェ行かんみたいなって言い出してくれて、で、ありーとかなって、なんか、何食べたい気分みたいな話しながら行ったら、なんか3軒目回れる古着。で、じゃあ疲れたら言ってな、みたいな。なんかそこ行こう、みたいな。すぐ行こう、みたいな言うから、疲れたとか言って、食べたいとか言って、行けるやん。なんか、自分から疲れたって絶対うちは言えへんから、申し訳ないやん。だからそういうの言い出してほしい。しかも、なんか、頑張って、なんか、オフショルみたいな服とか着るやん。なんかこうさ、コートとか上から着たらさ、なんかこう上がるやん。それもさ、こう直しながらこうやって着てさ、うわ、また上がりそうみたいな、こうやって下げてさ、そういうのをさ、やってたらもう余計に疲れんねん。ごめんなちゃいな。せやけどやっぱこういうのさしてくれる人ほんまにいい人って思います。はい、次です。うわー、マジでこれ思うかも。会う時毎回送り迎えしてくれる。なんか、わかるねん。わかるけど、ほんま贅沢やなって思う。なんかもう男の人にこんなんやったらなんか申し訳ないって思うけど、なんか送ってほしい、実際。なんか夜道が怖いっていうか、なんか寂しい。でも実際、なんかあんまり好きじゃないなっていう人には送ってほしくない。ごめん、めっちゃわがまま。何？なんかコメント欄叩かれそうやけど、なんか送ってほしい、こう興味ある人にっていう感じなんよな。なんか、いつか一緒にいて楽しい人にっていう感じで、うわ、ないわって思った時は、申し訳ないけど、早く帰りたいなーとか若干思うやん。で、帰りたいなーって思った時に、家まで来るよ、みたいな。はぁ、いって思っちゃうかも。なんか全然大丈夫って思うから、一回それ聞いて、大丈夫大丈夫って言われたら、いいんよ、送らんで。けど、嬉しいとか言ってくれたら、もう送ろう？送ってくれる人に悪い人はおらんなっていうように、まあプラスにはなるから、まあ一回聞こう。ツイッターであってんけど、こういう女は幸せになれるみたいな感じって書いてあったんが、うちの恋愛観丸々やってんの。なんかうち、ごめんなちゃいな。幸せになれるんかもしれんとか思っちゃう。だからなんか自分を好いてくれる人とか大切にしてくれる人に好意を感じるし、そういう人がタイプやし、自分に興味ないって分かった瞬間に興味をなくすから、幸せになれるんかも、こういう恋愛って。もう最近追う恋より追われたいっていう女の人は特になんかこういう恋もろ出しの方が嬉しいかも。あー好きー困ってる時顔見てたら近づいてきてどうしたんって聞いてくれる。男の人
人のなんか覗き込むような顔ってめっちゃかっこいいよな。これはどんどん言ってほしい。なんかあっちの方が大人っぽく見える。そういうとこに気づけるとか。こういうの好き。合宿中にスマホ落として昼ご飯の後体育館探してたら一番に駆けつけてくれた。神じゃない？こういうの神。なんか自分が困ってる時に一番に駆けつけてくれる、そういう男の人マジで神やと思うし、もうしゃーなしなとか言って探してほしい。大丈夫とかじゃなくて、しゃーなしなみたいな、しゃーなし来たねみたいなとか、ご飯早く食べ終わったからしゃーなしみたいな感じで来てくれる、そういうツンとした感じも好きけど、明らか行動は自分のこと好きみたいな、そういうのが好きです。待って、これ好き。寝てる時に毛布かけてくれる。めっちゃ良くないこれ。なんか、待って、そういうタイミングにうちは合わないんですけど、一度ありまして、ゲストハウスみたいなとこになんか海外に行った時泊まってて、リビングみんなのシェアスペースでうちが夜爆睡してたんですね。で起きたらなんか誰かの上着みたいなのかかってて、なったわけ。なんかタオルケットとかなんかかけてくれるのも嬉しいって思うけど、なんか人数多すぎたら誰のかわからんやん。誰がかけてくれたんってわからんけど、なんかそういう明らかなんか丸々くんの服とかやったら、ゆきじゃね、あなたかってなるやん。やっぱさ、自分がやったってさ、やっぱこっそり見せつけよ。やっぱりね、やっぱ努力は報われとし、みんなそういうのやって、なんか女子がさ足とか出してさ、寒そうにしてないけどなんかブランケットありますかとか店員さんに言って、なんか寒いかなって思って、でこれ使いなみたいな言って渡してくれたら神って思うし、たまにさなんかミニスカとかさ冬に着ててさ、絶対寒いやろっていう男の人マジでやめてって思うんだけど、なんか可愛いと思われたくて着てるから、なんかそういうの言われたらなんかって思う。ただ可愛いとして受け取ってほしい、なんか寒そうじゃなくてって思っちゃう。こういうの好き。お酒飲み切ろうとしたら奪って飲んでくれた。なんかあり。そういうの好きかも。うちお酒強い方やからなんか飲めんねん、うち全然。けど奪って飲んでくれたって、もうこれ以上は飲むなみたいな感じやん。いい意味でな。そやから気使ってくれてんのかなっていうのはなんか感じる。なんかたださ、めっちゃ飲んでてさ、もう飲みすぎやってっていうのもまあいいんかもしれんけど、それよりもやっぱり行動で示してほしい。やっぱりこうやって奪って飲んでほしいなんて思う。なるほどね。神。爪長くて缶開けるのに苦戦してたら、ネイル取れちゃうから俺やるよって言ってくれた。神じゃない？ネイル取れちゃうからって。うちはね、言わんと、なんかもう無言で開けてほしいかも。そういうの。そういうのすぐ気づいてやってくれる人って神じゃない？なんか無言でやってくれる。なんか男らしさをとっても感じる、そういうの。もう二つ続けて男らしさ満点。満点って何？女友達より彼女を明らか優先してるとき、悲しいけどいい人って思う。でも待って、こういう人にうち沼るかもしれへん。彼女を優先するでもいいし、その人が今好きやって言ってる人を優先してほしい。だから横で見てて応援してるけど、なんかちょっと嫉妬しちゃうかも。なんかそんなに優先してくれ、優先されたら絶対彼氏になったらいい人やんっていうのもわかるし、ずるとか思っちゃうかも。うちも大切にされたいって思う。なんか彼女枠になってって思っちゃうかもしれん、これは。けどなんか羨ましいなって思うな。こういう男の人ってやたら沼らしてくやん。何？男女の友情成立する派の男の人の方が沼らせる男って多い気がする。うわ、これめっちゃ共感する。お店先に入ってくれる、初めに入るの緊張する。わかります。大体の時はレディーファーストでさ、なんか男の人って通してくれることが多いやん。けどお店の時は先に入ってもし、なんか通されて、なんか通したらさ、あ、いらっしゃいませって言われて、何名様ですかとか言ったら、何でとかやるやん。あのやりとりうちちょっと緊張するねん。なんか別に風月とかスシローとかやったら全然いいねんで、けどなんか初めて入る系列店じゃないお店とかやったらさ、店の中どんなんかわからんしさ、そういう時に先入ってくれたらすごい助かるなって思っちゃう。はい、次です。いつもはそんなことしないけど悩んでる時に会いに来てくれる。これ神やと思う。なんか今日泣いてんねんなみたいな、もし LINE でそういう話があって、いかん大丈夫とか言って、でも毎日ぐらい LINE してたら大丈夫って言っても、家に一人でおったら来てくれるとか神かも。でなんかおやつとか買ってきてくれると神やと思う。すごい心配してくれてたの、来てくれるなっていうのもわかるし、彼氏になってくれんって思っちゃう、そういうことをされたら。結構うちそういう人が好きかも。大切にされてるかない？しかもアイスとかもさ、スーパーカッポンっていうのじゃなくて、なんかいろんな種類買ってきて、なんか好きなの食べとか、ハーゲンダッツとかちょっといいめなアイスとか買ってきてくれたら、大切にしてくれてんねやって思う。違う、スーパーカップ1個でも全然大切にしてくれてるか感じんねんけど、うちがスーパーカップずっと好きとか言ってて、なんか自分の好物
を覚えてそこで買ってきてくれるっていうのも神かもしれへん。好きー、そういうの好きやわ。え、そんなんされたらめっちゃキュンキュンするけどな。はい、デート中に電話かかってきてもすぐ切る。え、わかります。お仕事も頑張ってるっていうのも好印象なんですけど、なんかデート中は出ないっていうのも好きかも。なんかガチな感じやつは全然出てもらっていいねんけど、出んでいいなって思うやつはなんかブーってなってんでって、あーごめんってピッピッ言ってくれたらなんか嬉しい。なんかそれはさ、男の人って頑張るときはさ、仕事の方が優先順位高くなるのは全然いいと思うねんな。けど一緒におるときはさ、なんかその優先順位をさ覆せるようになりたい。ほんまに仕事のトラブルとかあったらしゃあないけど、仕事の中でもどっかの優先順位には勝てるっていうのはやっぱ嬉しいなって思う。はい、こちらまた紙です。整理と聞いてデート内容を変えなくていいか聞いてくれる。これよくないですか？え、なんかうちは全然生理痛とか、まあ、若干体悪いなぐらいねんけど、お腹痛いとかないねんけど、もしなんか周りの女の子とか見とったら、ひどい子とかはもうなんかもうずっと寝てるとか、お腹めっちゃ痛いとか、なんか1日目何もできひんみたいな子多いから、まあ生理ってさ、付き合う前とか言えへんけど、まあ彼氏とかやったら言うけど、体調悪いとか、まあ生理やねんって言ったら、お家じゃなくてもいいとか、付き合ってなくてお家じゃなくていいはキモいけど、そういうのを聞いてほしい一回はって思うね。え、でもさ、生理やったらどこがいいんやろ。え、生理やった場合、え、カフェとかがいいかも、普通にうちは。あ、はい、え、これ絶対女子は好き。さりげなく他人を気使ってるっていうので、なんかやっぱ気遣いできる男子ってやっぱモテるよな。なんかもし古いなんか飲み物のグラスがあって、でもう一個新しいの来ましたってなった時に、なんか古いグラスの方を店員さんの近くの方に寄せれる人とかはとってもいいなって思います。なんかそうやって周りに気遣える人とか、周り見えてる人っていいよな。なんかうちさ、ご飯屋さん出る時になんかありがとうございましたって言う人もいいねんで、それだけでももう全然いいねんけど、それプラスなんか美味しかったですって褒めれる人ってめっちゃ良くないと思ってさ、美味しかったですとかはずっと恥ずかしくて言えへんのね。けどそれを言うてる人もかっこいいと思うし、前一回、まあ女友達との話やねんけど、これが男の人してたらめっちゃ神やなっていうのが、あのお店に行ってて、その店内がめっちゃ良かったね、木の感じで。友達も好きやって、でなんかこんななんか店内めっちゃいいなみたいな話になって、ちょうど店員さんが近くに来て、でじゃあなんか、ここの店内めっちゃいい感じですねみたいな、なんかこんな家にしたいですみたいな、部屋にしたいんですよねみたいな言ってて、そうやって褒めてた内容を店員さんにちゃんと伝えれる人ってすごいなって。うちなんか恥ずかしくてそういうのできんねんけど、そういう自分のそういう愛情みたいなところをなんか店員さんにまで話せるってすごいな。自分はできひんからいいなって思います。まあ今日はこんな感じですかね。まあでも結構さ、いい神行動ってあったよな。なんか今まで男の人と遊んでできてる人 1,2,3 ぐらいの、ほんまに入るぐらいのあの数だったんで、これやったらだいぶなんか少数派になれるんじゃないですかって私は思います。まあこんな感じじゃないですかね。皆さんもぜひ使ってみてください。はい、今日の動画はここまでです。この動画がいいと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントお待ちしてます。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。